ACE20 オイルパン外してみました。ついでにオイルフィルターのノズルもね、これ裏側です。ACE20 のすごいところ。サイドボルトで強化してます。補強ですね。で、ちなみにイオンの正体なんですけども、今この状態で分かりました。引っ張り出したら、このカス多分、チェーンテンショナーのカスではなかろうかと思いますので、多分チェーンテンショナーが擦れてるんですね。まあこれでほっと一安心でしょうか。以上です。